は13時18分発東海道線上り普通列車の熱海駅です。9時を発車いたしますと、吉原、東と本浦、長野の順に終点の小谷まで各駅に停車いたします。13時18分発東海道線上り普通列車の熱海駅、まもなくの発車となります。ご乗車のままお待ちください。発車いたしますと列車再入になります。ご注意ください。お待たせいたしました。13時18分発上り普通列車の熱海駅へ発車いたします。ドアを閉めます。ご注意ください。
ドアを閉めます。ご注意ください。ドアを閉めます。ご注意ください。
ドアを閉めます。ご注意ください。
あ